戦場に到着。主人。班長、今月のお給料はまだ？主人、受信しました。未来はまだ実現されていない想像です。重曹を塞ぎ、ウォーミングアップをしましょう。しましょう。新たな着眼点から一級戦術、弱点数にデフォルトモジュール起動。こうやって馬艦長が爆弾投げボタンをな、艦長がボタンを離す、長く押すほど艦長、はい、艦長、艦長、艦長はすごいと思わない？はい、懲らしめちゃってよね。敵発見。技術者の力は常に新たな驚きをもたらしてくれます。座標を確認しました。即戦即決といきましょう。新たな着眼点から
全てを見つめ続けなければ。艦長は今日も元気いっぱいだね。少ない少ないね。未来は全然足りないね。まだ実現されていない想像です。指示を受信しました。エリア警戒、標的射撃武装再構築、手動装置開始、安全スイッチ解除します。火力連携構築。伝承は不変ではありません。このアイテムたちは、アイちゃんが遠慮なくいただくね。このアイテムたちは、アイちゃんが遠慮なくいただくね。敵発見。指示を受信しました。いいものとか見つかるかな。コンプレートリープリペアード。コアトレーションモデル。ベストタイミングです。重装射火力援護機能コンプレートリープリペアード。予備エネルギー起動。安全装置解除します。戦術変更、特殊次元展開。伝承は不変ではありません。重装ウサギ、ウォーミングアップをしましょう。艦長、ありがとう。未来はまだ実現されていない想像です。即戦即決といきましょう。技術者の力は常に新たな驚きをもたらしてくれます。重装機、ウォーミングアップをしましょう。未来はまだ実現されていない想像です。コンプレートリープリペアード。セットセット敵発見。コアポレーションモデル。ベストタイミングです。搭載武装ファイヤー。コンプレートリープリペアード。アイちゃんはすごいと思わない？重装ウサギ、ウォーミングアップをしましょう。伝承は不変ではありません。敵発見。不安点から全てを見つめ続けなければ。即戦即決といきましょう。アイちゃんはハイペリオンナンバーワンアイドルだよ。敵発見。戦場に到着。指示を。座標を確認しました。
戦場に到着。指示を。班長、今月のお給料はまだ？重装ウサギ、ウォーミングアップをしましょう。新たな着眼点から全てを見つめ続けなければ。即戦即決といきましょう。未来はまだ実現されていない想像です。座標を確認します。いいものとか見つかるかな。律者の力は常に新たな驚きをもたらしてくれます。重装ウサギ、ウォーミングアップをしましょう。前の解析結果は、なるほど。班長、なんで黙ってるの？アイちゃんとおしゃべりしようよ。新たな着眼点から全てを見つめ続けなければ。敵発見。未来はまだ実現されていない想像です。弱点確認。デフォルトモジュール武装再構築。手動装置開始。安全装置、引力構築、疑似ブラックホール。重装ウサギもブローニャと共に成長しています。新たな着眼点から全てを見つめ続けなければ。アイちゃんが遠慮なくいただくね。即戦即決といきましょう。いいものとか見つかるかな。まだ実現されていない想像です。戦場に到着。指示を。戦場に到着。指示を。班長いらっしゃい。アイちゃんずっと待ってたよ。指示を受信しました。即戦即決といきましょう。律者の力は重装を火力援護いや着眼点から全てを見つめ続けなければ。この戦いは集中する必要があります。もう F で私に服従しなさい。コアポレーションモデルベストタイミング弱点確認。デフォルトモジュール起動。武装再構築。手動装置開始。コンプレートリープリペアード。星の再現。空間転移開始。
指示を受信しました。未来はまだ実現されていない想像です。今のところお前の2勝1敗だが、私だって負けたままでいるつもりはない。敵を甘く見すぎると痛い目に遭うかもしれないぞ。それならさようならって言えばよかったのに。最終的に勝利する側につくつもりなの？結果が受け入れられるものなら私の立場はどうだっていい。赤い蛇がよく言っているように、人は誰もが本物の自由を恐れている。それに新しいものを忌み嫌うのは渡りガラスの習性だ。Thank you.
私の手料理、まずいわね、お父様。お父様。え？自分で料理を作ったのは、召使いがいなくなったからじゃないのか、お嬢様。誰もあんたと一緒にご飯を食べたいなんて思わないわよ、この犯罪者の娘。ヨルムンガンドは私も。言葉なんて気にしないわ。でも少しは身の程をわきまえなさい。メイ先輩、私はいいの。メイ先輩が無事なら。キアナちゃん、超空誌でのことかしら。もう十分でしょ。ライデン・メイ、私たちは本当の決着をつけなければならない。本当の決着ね。いいわ、あなたの望む通りにしましょう。その度胸悪くない。仕分かれて3日なれば、すなわちまさに刮目して相待つべしよ。どうだろうな。いい、実にいい。お前が大人になったのなら、あの虫けらを切り裂きに行くといい。ライデン・メイに恥をかかせるなよ。じゃあな。私たちって本当に頑固よね。
私に服従しなさい。実にそう、すぐに刀で語ろうとするのは君の悪い癖だな。あら、もう逃げるつもりなの？適材適所というだろう。どちらかというと私は管理や調整が得意なんだ。実際の後始末は道具に任せてもこと足りるだろう。制服の雷電、やはりその名にふさわしいだが君は自分の立場を理解していないようだ。この声どういうこと？どうやら実感できたようだな。君たちは最初から成婚計画の支配下にいる。もはや逃げ場などない。困惑しているのか。君たちの一方的な人助けは人類に認められていないらしい。信頼なる雷の術者、君が向き合っているのは私や君自身の心だけではない。君たちが必死に解放しようとしている人類の夢だ。なるほど。成婚計画を編み出す存在がいる以上、それを編むための針と糸も必ず存在する。だから成婚計画を支える礎石として人類の夢も当然この空間の中にある。また切らないといけないものが増えたわね。ライデン・メイ、いくら君が強くても多くの人々の弱さや希少さは隠せない。わかるか。君は今彼らの唯一の避難所を壊そうとしているんだ。いささか身勝手が過ぎると思わないか。どうやら彼の弱点も。ハイヘビ、あなたは律者というものが何なのか忘れてないわよね。ここはあなたの口癖を送るわ。破滅、そして神聖へ。どうやら
光遺産の伝説も所詮は笑い話。無謀なものはトロンの悪い運命だ。強風よ、私に服従しなさい。それが壊れやすいものだとしても。分かったか。君が対抗すると決めたものは人類の差別による選択だ。人類の選択です。無謀な衆の選択の間違いでしょ。吠えなさい、クリカラ。蛇が沈黙した。言うことはないの。いいえ、これはまるで私自身の心のしこり。ライデンの剣。体が急に重くなった。来なさい。まだまだ背負えるわ。お前は平穏。またこの感覚。私は自分の意志に。いいわ、来なさい。
世界を裁く。人類の心臓が魂に与えた重さなのかしら。構わないわ。キアナちゃんもエリシアも似たようなことを何度も経験してきたはずだもの。いいえ、彼女たちだけじゃない。みんなだって同じかもしれない。私たちはそれぞれ違う角度から世界という絵巻物を見てる。みんなの夢が絡み合い、溶け合い、争いの波があっても、海の水のように互いを区別したりしない。あなたがいつもみんなを愛してるって言ってた理由が、少し分かった気がするわ。こんな人々を、こんな世界を愛してるから。一つの星と一つの光の島の夢を見た。その輝かしい暗逸の中で私は生まれる。そこで私の命は果たすべきことを果たすだろう。まるで秋の日の稲田のように。エリシア、ようやくあなたの気持ちを理解できたわ。この世界はこんなにも美しく、活気、正気、愛、そして希望に満ち溢れていて、思わず守りたくなる。この世界はこんなにも残酷で、矛盾を生み、罪を深させていて、そのせいであらゆる美しいものが戦い続けなければならない。でも、それが自由。責任を背負いながら自由に動き、人々を救いながら天真爛漫のままでいる。私たちは律者、善悪云々の前に自然の代弁者、信念の化身。だからこそ私たちは天と地の架け橋となり、現世と常世をつなぐことができる。天使がいなければ天使になればいい。楽園がなければ楽園を作ればいい。この世に二人目のあなたは存在しない。でも大丈夫だって、みんながあなたになるから。私たちはこの世界を守りたい。愛する人々のために全てを捧げた人がいたから、この世界を守りたい。私たちはここで大切な人と出会い、笑い合い、戦ったから。私たちはこの世界を守りたい。ここは私たちの存在する場所で、かけがえのないたった一つの帰る場所だから。私たちにもわかる、理解できる。今の私たちはかつてないほど起源に、エリシアに近づいてるって。だから、歌を、もう一度歌いましょう。
歴史に封じられた物語に新たな章を書き加えましょう。高潔で純真なる魂を旅に出ましょう。逆襲の獣の加護が空夢の自由を与えますように、都政の羽の加護が不祥の権利を与えますように、海星の艦の加護が軍政の純真を与えますように、食星の蛇の加護が無限の渇望を与えますように、黎明の将の加護が極光の意志を与えますように、寸断の刃の加護が刹那の覚悟を与えますように、前方の瞳の加護が典型の知恵を与えますように、エコーの炎の加護が黄滅の誠実を与えますように、釘の箱の加護が螺旋の奇跡を与えますように、紅葉の歌の加護が黄金の輝きを与えますように、神材の檻の加護が戒律の慈愛を与えますように、無人の剣の加護が救世の理想を与えますように、無我の人の加護が真我の帰還を与えますように、ここに称賛しましょう。起源の律者の誕生を。次は冥の出番よ。今日の主役、準備はいいかしら。このステージを任せるわね。ありがとう。
ブローニャは戦うこと以外何もない。崩壊は人が文明を持つようになって好き。わあ、入り口からはここの風景綺麗で好き。えい、来たい。えい、潰れろ。役に立たない。ここ、見たことのない。そういえば、メイ先輩って、この委員長様。口ほどにもない。ここ、見たことのない。ねえねえ、ブローニャちゃん、今回のキノコ、ちょっとね。ブローニャ、作戦地点に到着。ファイヤー、ファイヤー、イエーイ。目標、発見発射、コイン回収。いや、変な色が。あれ。
にしもべとなる。やっ、今裁きの時。勝利は愉快なものに。任務目標。わらわに出撃を所望する。バルキリー重装を。私の力もっとい。戦場に到着。指示を。あれ？なんでこんな場所にネゲントロ。作戦即決と。デッサインを。敵発見。弱点確認。デフォルトモジュール。武装再構築。手動操作開始。エネルギー解放。全エリア放火。しばらく HP を心配する必要はありません。起動状態確認。コンプレートリープリペアード。重装さぎ。火力システム最大化準備。え、私の番だ。ブローニャはみんなを未来に連れて行きます。私おー制約の私がかバルキューレシステム。この瞬間ここがわらわの帰る場所じゃ。ブローニャを信頼してくれた。わらわに任務か。重装ここ、見たことのない。この巨大な石は。ここの風景、綺麗で好き。描きたい。ザコ殿。地面、いや
人にも。ふっ。ふっ。やっ。ふっ。裁きの時が来た。恐怖におののく気配を感じるぜ。いざ子供。やっ。